出ないね。いよいよ。ある。はい。せよ。テストやら、あ、耐久性テスト。耐久性テスト。これ。これか。ごめんない。はい。ごめんないの耐久テスト。大丈夫？大丈夫か。クイズ行く？クイズこれ。これで 何頭で降りるかとかやったら、でも降りないもんね。近い人っていうか、これ行くとしても多分羽だと思うんですよね。降りないよこれでも。でも多分終わんないと思う。それでもやり続けますか。壮大な前振り本当よね。いやこれはもういいですよ全然。ちょっと待って、これ本物ちゃんとしてる。あ、これででもまだいきますか。そしたらやります。じゃあちょっとあのいきますか。じゃあ耐久テストいきます。コンドラックス、これも合格した商品なんで、はい、あ、合格 バージョンです。あ、音大丈夫？いいですか？こっち？お、ちゃんと綺麗にしたんだね、ここね。ここに、あ、ちょうどここに、あ、ここにビール置きがある。ビール置きがね、ここ。え、いきま、いいですか？いいですか？ああ、問題出してないね。問題、あ、問題どうする？何頭で壊れるか。じゃあクイズね。じゃあクイズは、あ、クイズの、あ、そうそう、クイズね。戻ってきました。はい、どうもです。はい、どうもです。クイズ。クイズ問題出しに戻ってきました。すいません。先週の、すいませんの。すいません、ひげが砂鉄みたいな、な、俺のひげ砂鉄みたいになってます。アイバンのショップに、あ、ありますよ。TV 緊張して本格移動中というテロップが仕事が丁寧。移動中という、あ、テロップね、ミルクカレーな。何頭で、何頭で、壊れるか。これ大丈夫？皆さんこんなことをやります？何頭で壊れる？壊れなかったらどうします？何頭で壊れるか。あ、じゃあ最高で100ね。100頭まで投げます。100頭まで投げるんじゃないですよ。100頭落とすってことですよ。あの、すいません、あの、はっきり言わせてもらいます。最初にまず言わせてくださいね。あの、コンクリートの床にダーツが落ちるというね、想定ではないですからね。大体が朝まで壊れなかった。多分ね、羽から行くと思いますけどね。で何頭で壊れるかで、マックスがじゃあ100ね。100頭ですね。もう面倒くさいから、コンドラックス耐久って何頭目で折れるでしょう。何頭目で折れるっていうのは何頭目で壊れるでしょうね。だから例えば羽、壊れるとしたら羽だと思いますよ。多分ネジ山は行きません。え、あ、景品、景品、あ、折れたとか言ってた景品は、先週の、ゲスト柴田選手のスティールバレル、これはあの、柴田選手が直近まで使ってたスティールバレルです。ST4 売られてない。あ、そうなんですね。プロトなんですね。はい、ということで ST4 コンドルアックス耐久テスト、100頭打ち止めで100回ずっと落とし続けますからね。これもうビビってるやろうね。荒野とか社長、それやめませんかとか言われてますからね。じゃあ行きますよ。これゆっくり投げた方がいいの。
時間もなんか。あ、今とりあえず3とは持ち出した。はい、じゃあ締め切ります。あれどこ。はい、とりあえず3と大丈夫です。3もう締め切りね。はい、3、4、5、6。これすごいテストよね。こんなことまでやるっていうぐらいね。5、6ね。7、8、9。すごいよね。こんなことまでするのって感じ。はい、いきます。10、11、12。みんなビビッとやろうな。13、14、15。ね、全然強いでしょ。全然すごいでしょ。16、17、18。もうね、ほんと10、20、21、22、23、24。想定してないからね、コンクリートに落ちるために作ってない。27、7。あ、でも全然大丈夫よ。ブルーね、向こうに感動するんだろ。まあちょっとやばいの作ってしまった感じだね。今何か30ね。31、33、34、35、36。はい、全然大丈夫です。37、38、39。もう動いたこと。40、41、42。ずっとテストしとったよ。45、48。なんだそれ、汗かけた。51、54、50。ティップ先に動いた。ティップありました。57の60。いいんだね、血糖値下がっていいよ。はい、ヒップホームの動かしなかった。63。一組だから。63、66。もう今の音すごいね、落ち方。跳ねがガーンってきたもんね。69。もっと上に行くか。あ、クロスがいいかも、誰か。72。72の75。75、78。何も使えないもんね。78の81、81。はぁ、疲れた。84。ティップがなんかおかしくなったね、これね。これバレルがなんかかわいそくなってきたね。で87。もうちょっと強く投げる。90。もうちょっとこれ強く。なんかやったこれ。これさ、こんなん作ったらさ、でもさ、ずっと使えるよね、これね。何回今 90?96。 コントロールいいね、でもね、俺ね。99。もう俺んって、もういいよね。100、ラストね。あ、ラスト1投。はい、終わりました。はい、こんな感じです。はい、見える、綺麗になって見える。はい、こんな感じです。大きいですか。100ね、100、100、ちょうど100よね。え、
100よね。あ、100超えた？あ、超えてた。なんかね、ティップがさ、もう中にティップが先にちょっと、あーつ、はい、あの、そういうテストでした。あの、素材的にはもう完璧ですよ。あの、これ、ちょっと。全く、はい。まあ、皆さん迷惑かけた分ですね、ちょっと。まあ、ちょっと表面はね、ちょっともうあんだけ、フライトも全然、はい。はい。あのグルーピングスタッキングさせて、やっぱ浅田聖吾クラスとか山田裕貴クラスがガシャガシャやってたらこれ使いました。はい、もう折れないです、折れないです。あのいろいろ、まあまあいろいろ、もう本当に今回はですね、ちょっとまああの製造元さんもですね頑張ってくれて、はい、まあ、僕も全然心配しないし、いや内心ドキドキしましたけど、本当に折れないですよこれ。折れなくて、でまあちょっとしたらね、間違いとかがあって、それを世に出してしまったんですね。ちゃんとこの素材をちゃんと運用すれば、はい、あ、そうですね、これで当面まだ多分ちゃんと正式発売は2ヶ月後ぐらいにはなると思うんですけど、3ヶ月後か2ヶ月後ぐらいになると思うんですけど、これからが大変なんですよ。やっぱり詰め込んだりだとか量産したりとかで、この形状をもう一回テストしたいなと思ってるんで、はい、ただねちょっととんでもないもの作ったんでですね、なかなか本当に壊れないで、日本ってすごいですよ。でもすごいすごいです。あの僕10年これ作ってきましたから、でやっぱこれをちゃんと作れるっていうのはやっぱすごいですよね。はい、これをなんかいろいろね、メーカーさんもアドバイザーさんも運用してしまうんですよね。はい、なんかちょっといろいろ、はい、疲れました。折れないとリピーター、そうなんですよ。だけどどうしようかなと思ってるんですけど、まあでもスティールでガンガンここにグルーピングすれば折れます。あ、折れるんじゃなくて、これここはズクズクになります。はい、ずっとやりました。結局壊れませんでした。はい、100では壊れない。多分これが300投げたところで多分壊れないと思うんですよ ねじ山は折れないと思うんですよね。今までのテストの経過あったっけ。あるよね。前職も試したんですけど、まだあのこのねじ山は1回も折れてないです。ここは、はい、ここは1回も折れてないです。はい、折れないですよね。折れないです。あの曲がるんですかね。はい、はい、あのこれは、はい、そういうことなので、まあ、ちゃんとねやっぱやらないといけないし、迷惑かけた分いいもの作らないとと思って、で前回あの70頭ぐらいで折れたのかな前回。はい、あ、やられるとしたら羽の方ですよ。こっちの方が先にやられると思います。はい、多分。でもめったなことじゃ折れないと思いますよ、こっちも。はい、楽しみにしてください。多分12月とかひょっとしたら1月、あ、ひょっとしたらですね、なんか色限定とかで先になんか色限定でちょっとやると思いますので、はい、でもねこの間フィルテーラーじゃないすいません、ホセが、マイケル・バンガーウェンと試合して、でブレイクして結構いいダーツしてたらしいんですけど、やっぱなんだこのフライトみたいな、音がうるさいんじゃなくてシャキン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 言うから結構注目してたみたいです。使ってくれないかな。使ってくれないよね、バンガーウェンが。はい、はい、いや、商品名はアックスの正解者、一番最初の方で、はい、来ました。正解いました。正解者、壊れない、壊れない、ゴメスゴメさんおめでとうございます。はい、何人ぐらいいました、壊れない。結構多かった。結構
あ、結構。あ、そうなんですね。このバージョンはですね、コンドラックスのこのバージョンは、まず製品サンプルで全く壊れなくて、その後に大量生産状態を作って朝昼晩打った分をテストして、全く壊れてなくて、だから未だにまだ1本も折れてないですよ、ネジ山は。なので大丈夫だと思います。折れるっていうかね、なんかな、コンドルも折れないじゃないですか、コンドル、今のコンドルも。だからこう、なんかちぎれるっていうか、ちぎれないじゃないですか、これ。なんかそんな感じですよね、ちょっと。硬いバンジョーで。正解者多いなら3位までって。壊れないと送ったけど遅かったですね、すみません。100等とか200等では壊れないです。でもそもそも今回のテストはもう皆さん迷惑かけてて、皆さんがね、こう、ま、楽しみにしてたものを自分がね、ちょっと期待に応えられなかったので申し訳なくて、で今回やったんですけど、そんな形でですね、なんとかいいものができたと思いますので、もうちょっと待ってください。販売はもうしばし。で、そもそもですね、これ、床に落とすのが前提ではないので、そこだけは認めてください。床を落とすのを前提に作ってない商品なので なので、そこだけは、ちょっと頑張りますんで、意外とね、これがまた販売しだしたらポキポキ折れだしたりして